お茶の水本校をはじめ全国の武田塾では講師の先生を募集しています。参考書各種で難関大語学を勝ち取った皆さん、次の逆転語学書を一緒に生み出しませんか？応募は概要欄から。武田塾チャンネル。皆さんこんにちは。武田塾お茶の水本校校舎長清水です。武田塾教務の高田です。高田先生、はい、やっぱ春になって受験相談とかガンガン増えてくる。そうですね。武田塾は皆さんにお伝えしておくと、はい、無料で勉強の相談乗ります。なんで、皆さんなんか悩んでることがあったら近くの武田塾行ってください。はい、まあ、僕もたくさんやってます。高田先生も今たくさんやってますよね、はい、なんかその中ですごい思い出に残ってる受験相談っていうか、はい、印象的だったやつとかがあったらぜひ教えてほしいんですけども、うん、一番ですか？一番です、ね、あ、なるほど。いや僕ね、受験相談だけで東大受かった子とかいるんですよ、京都校で、はいはいはい、受験相談だけで、それもそれですごいですよね。鳥取から京大受かった子とかもいるんですよ、はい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 、いるんですけど、それを抑えて一番、はい、印象に残ってる受験相談としては、うんうん、武田塾、はい、福山校で相談に乗った高校3年生の女の子とお父さんの受験相談が一番、うん、なるほど、一番ここ最近では一番ですね、うん、特別にですよ、はい、夜もね、もう本当どうしても今日相談したいってことで、はいはい、夜9時半ぐらいから受験相談スタートしたんですよ。だいぶ遅めですね。で遅めで、はい、当時10月ですね、はいはい、秋です。で、たまたま僕その福山校のに行ってる日で、武田塾の広島県のね福山で話をしてたんですけども、はい、その子は、国公立の大学の志望で、はい、武田塾チャンネルをめちゃめちゃ見てると、多分、はい、今見てるみんなと同じぐらい見てると、はい、で勉強してると思います、うん、ただ成績が上がらないと、なんでなんだということを聞かれたんですね。こんな言い方じゃないですけど、はい、どんな勉強してるのみたいな、例えばこの科目は何の参考書持ってるのみたいな話していくと、もうすごい数の参考書をその子持ってるんですよ。なるほど。例えば物理何使ってるのって言ったら、はい、あ、エッセンス持ってます、はい、リードライトノート持ってます、はい、セミナー持ってます、両門の風使ってます、重要問題集持ってます、はい、めちゃめちゃ持ってるじゃんみたいな、だいぶコレクションしてます、ね、そうです、はい、多分武田塾チャンネル見てる子で今参考書コレクターみたいになってる子いないですか？本屋さんで読んで気になってついつい買っちゃって、はい、で家の本棚がもう参考書コーナーみたいになっちゃってる子いないですか？でその子まさにそういう状態の子だったんですね、はい、で僕はその子に決定的な一言を問いかけたわけですよ。じゃあその中で完璧にした参考書は何冊あるのっていうのを聞いたんですよ。って感じですそしたらその子シーンとして、はい、で、いや一冊も完璧になってないですと。なるほど、そうだよねと、はい、で今成績が伸びてない理由としては参考書をたくさんこう持ってるけども結局どの参考書も完璧になってないから成績伸びてないんだよって話をして、うん、例えば武田塾チャンネルでも話してる話ですけど、参考書問題解くときっていうのはこういう風に間違えた問題繰り返しやるんだよと、こういう風にして一冊の参考書が全部正解できるっていう状態になったら成績上がるんだよと、例えば物理のエッセンスも10問もリードライトもメモの森も両門の風もいっぱい全部持ってるかもしれないけども、エッセンス1冊でいいんだよと、エッセンス1冊完璧になれば物理の力つくんだよと、うん、そんなたくさんいろんな参考書やる前にこの参考書を極めると決めて1冊の本を完璧にした方が成績伸びるんだよって話したんですよ。なるほどですね。でそしたらお父さんもその子も、はい、あ、本当その通りですね、はい、やり方変えますわということを話してくれて、うん、で結局その後武田塾福山校で頑張るっていうふうに決めて受かったらしいんですよ。その福山校の先生から僕に直接、はいはい、あの子合格したんですって話っす、ね、で今武田塾福山校で働いてるらしいですね、はい、そうなんですね、はい、で僕まだちょっと福山校行けてなくて、はい、おめでとうみたいなことまだ言えてないんですけども、はい、そういう話がありました。いや、いい話っすね。で、これ何が言いたいかっていうと、はい、多分僕の中でその子って武田塾チャンネルを一生懸命見てるみんなの象徴のような気がしてて、そうですね、みんなも多分そうなんじゃないかなと、はい、参考書いっぱい揃えてしまってるんじゃないかなと、はい、で今みんながもし参考書コレクトに走ってるんだったらそれは成績伸びないぞと、うん、いうことで一回武田塾の先生にどうやったら成績伸びるかっていうのを相談に来てほしいなっていうのが僕の思いですね。なるほど、はい、それは確かに印象に残りますね、受験相談。いや、はい、もう全部持ってるじゃんみたいなびっくりしましたね。一番持ってる子でしたね、はい、その子が完璧な一冊を作ることが大事なんですよ、うん、でそれがやっぱりその子にも刺さってましたし、はい、多分武田塾チャンネル見てるみんなにも共通する部分なんじゃないかなと思います。はい、はい、なんで結論としては受験相談に聞くとやっぱ何かしらのね学びっていうのは皆さん絶対あると思うんで、ぜひ近くの武田塾に相談に来てほしいなと
というところでした。まあ、春に向けてね、あの新学年になると思うので、ぜひその勉強法の見直しも兼ねて、このタイミングで受験相談とかに来てくれるといいかなと思います。はい、今回は以上です。武田塾お茶の水本校のここがすごい、校舎長がすごい。校舎長は大学受験のプロフェッショナル。講師陣がすごい。東大医学部総計という最難関大学の講師が指導。合格実績がすごい。偏差値30代 E 判定から東大京大医学部総計への逆転合格者続出中。自習室がすごい。都内最大級を誇る自習スペースを完備。受験相談がすごい。無料受験相談で大学学部別の個別カリキュラムをプレゼント。武田塾お茶の水本校の一日はこちら。